カンガルーが後ろに下がれない理由について解説します。カンガルーの大きな尾と強力な後ろ足は前進やジャンプに適していますが、後退には不向きです。後ろ足の筋肉と関節は前進運動と跳躍を支えるように進化しており、後退の動きは制限されます。大きな尾はバランスを保つために使われますが、後ろに下がる動作ではバランスが取りにくくなります。これらの理由から、カンガルーは後ろに下がることがほとんどできず、前進や跳躍に特化した動きが得意です。